どうもこんにちは。飯野自動車コーティングです。今回はフォルクスワーゲンゴルフ R のボディガラスコーティングです。リアの窓ガラスの状態なのですが、2011年式ということで覚悟はしていたのですが、窓ガラスが画像のような状態。こちらは側面の雨染みですね。鱗が画像のような状態で、塗装面も若干あったのですが、これほどではなく塗装面はきれいに磨けました。この鱗を何とかしないとフロントガラスにとにかく悩んでいても仕方ないので、ボディを優先的に磨き始めました。一定の速度とポリッシャーの重さだけで力を加えず無理をせず自然に作業をしています。一定の力とスピードで完璧に磨き上げることができます。塗装面はガラス面ほど傷んでなかったので、無理な力をかけずにすぎるとボディが歪んだり、無理するとバフで傷が入りますから、自然に作業をしています。この磨き作業を一面一面繰り返していくのですが、ポリッシャーの力で新車のようにきれいな光沢があって、塗装面に関しては新車以上の光沢が出せます。画像のように塗装面、ボンネットに関しては新車のようにすごくきれいになりました。こうやって磨いてる間も問題はガラス面だと、とりあえず磨きを進め、塗装面全体を磨きました。ルーフも5回に分けて磨いて、バフは超微粒子のバフを使ってるんですけど、コンパウンドに関しては粉砕型の
コンパウンドを使って超微粒子まで持っていきます。お客様の事情があってどうしても屋根の下に置いていくことができなくて、ずっと夏の間野ざらしになっていたということで、雨汁が焼き付いて鱗になってしまったということですね。屋根を念入りに磨いてます。ここまで磨いた結果、雨汁の残りはなく、しっかりきれいになった。塗装面に関してはしっかりきれいになりました。側面も磨いていきます。側面も無理な力をかけずに、ボディが歪んだりしないように無理をせず、ゆっくりとバフを動かしていきます。預かった時点で一番ひどいのは窓だっていうことなので、塗装面は光沢もありましたし、塗装面の作業より窓を重点的に作業しということで作業しています。ボディの磨きは自信があるのですが、ガラスの状態がずっと頭に残っていて、これをどうするか悩みながら磨いている状態です。塗装面は問題なく新車の状態に記念できました。グレードも高いゴルフがあり、マフラーが2本出しの最上級のものですから、もっと丁寧に扱えればよかったんですけど、フェンダーのボディ形状などは複雑で非常に綺麗で、板金で打ち出すことはできないですから、もし何か事故があった場合は板金の打ち出しじゃなく一本交換。この後黒いアーチモードをダブルアクションプレッシャーで磨きます。ここも手で触っていたので
傷があったのですが、侵入の後にダブルアクションでボールが落ちてきました。白い部分が磨き終われば終了です。ダブルアクションできれいに仕上げています。以上が第1回目のセルフ R の玉木の飛び磨きということで1回目が終了しました。